どうもへいちゃんです。どうもなっくんです。なあ、へいちゃん、表からな、法華経ってなんか仏教とかなんか叫んでんねん。ちゃう全然ちゃう。それあれや。俺が言うとったあれや。なんだっけ。ウグイスな。ウグイスっていう鳥の鳴き方が法華経やな。仏教徒でもないし、西川のりおさんでもないで。なるほどな。鳥さんも唱えるんや、法華経。そやけど宗派が分かれとったらやっぱ鳥さんでちゃうんかね。南無阿弥陀仏とか何やろ。何がある。いや、出てきへん。あれ、どうした俺。あれおやはんやはらみたとか、あと何がある。あかん。俺、こんだけいろんな宗教勉強するのに出てきへん。あれとりあえず、冷麺とか言うてたらなんか帰ってくるのかな。お前はどこぞのラーメン屋の親父か。な、冷麺ちゃうわ、お前。な、冷やし中華始めましたとかやっとる場合か。な、ちゃう。それアーメンや、アーメン。あと、まあ、行さんあるけど、どっちにしても鳥さんの鳴き声と宗教は関係ない。なんや、関係ないのか。あ、ちょっと待って。考えたら俺鳥類や。な、俺鳥やん。なんかおもろい鳴き声。なんかないかな。LMSM。我は求め訴えたり。お前は魔界転生の沢田研二さんか。